なんかどっか出てる。え？マスの底がないね。水道や。完全なる水道や。聞こえるね。聞こえますよ。うん。
キャップしてみる？一回。あ、そうですね。確認する？だと思うけど。一回確認しよう。はい。ちょっと待って。なんかどっか出てる。え？
OK です。はい。かな。はい。よし、ちょっと放置。はい。
スマイリーではタイムリーな水道修理動画をお届けしています。毎週金曜夕方6時更新。お家でもできるハウトゥー動画も配信しております。皆さんチャンネル登録といいねボタンをお願いします。